リニューアル前の小田急3000型 3270×6 には特殊な音のドアチャイムが存在しました。通常の LCD に画面化施工済みの3000型未更新車のドアチャイムは、また、3270×6 は LCD の不具合も起きていたみたいで、乗務員室に暫定処置のお知らせの紙も貼られていました。一部の号車で広告側の LCD がご乗車ありがとうございますの表示になることがあるという不具合だったようです。